皆さんこんにちは、ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか。私は元気にしております。さてさて、もう0時を過ぎております。真夜中の一人語りスタートさせていただきます。おいしい。おいしいな。おいしい、たまらねえ。いや、今日はねお外に出ましたよ。はい、明日もお外に出ますよ。はい、明後日もお外に出ますよ。はい、別に引きこもりから脱出したわけじゃないですよ。たまたま予定が入っただけです。はい、そうですね。明日はね結構いいコンサートに行くんで楽しみにしてます。本当、はい、そうですね、すごい楽しみにしてますね。はい、いやー、そうですね、まあそれはいいとして、そうですね、いやー、今週末は結構遊んでますね。はい、それどころじゃないですけどね、僕映画音楽作ることになったんで今度みたいな。いやけどポピュラーミュージックはほとんどですよ。クラシカルなのも作るかもしんないけどみたいな感じですね。まあ僕が作る曲ってクラシックが入ってないことないんで、はい、まあどっかこっかでクラシックが入っちゃうんですけど、はい、けどまあ一応クラシック系何々、クラシック系何々みたいな感じで、はい、やりますから。はい、そうですね。あ、だからまあちょっと見てのお楽しみですね。はい、まだ発芽合わせができてない映画制作チームなんで、はい、まだまだこれからなんで、はい、そうですね。はい、まあそうですね、こうご期待というところですね。はい、そうですね、どんなことになるやら。はい、映画音楽か。じゃあ今日ね、今日一応どんな曲を作るかを決めたんですけど、はい、一応全曲別ジャンルで作ります。はい、そうですね、そこまでは決まりましたね。はい、はい、そうですね、まあそうですね、だいぶ楽しそうになって、楽しくなってきました。はい、そうですね、これは嬉しい話ですよ、本当に。いや、ギャラはもらえないんですよ。はい、そうです、ボランティア映画なんで、あの非営利の映画なんで、はい、そうなんですよ。はい、本当に非営利なのかなってちょっと分かんないんですけど、ニコ動で流すって営利にならないんですかね。それニコ動を知らないんで、あんまりというか全然知らないんで、ちょっとよく分かんないんですけど、はい、ニコ動に流したら AD になる場合もあります？ YouTube みたいにね。
まあ、とりあえずちょっと監督と握らなきゃいけないんですよね。著作権全部僕にくださいって。はい、そうですね、そうですね、はい、今聞いとこう。はい、うん、そうですね。そうですね、半径もありますよね。そうだな。はい、はい、もうこういうのね、最初にしっかりしとかないとやばいんでね。はい、ああ、へえ、KinKiKids がファンクラブ閉鎖、解散でしょうか。ねえ、もうだってキッズじゃないじゃんみたいなね。はい、それ言い出したらちょっとどうしようもないんですけど、はい、どうしようもないんですけど、それ言い出したら、はい、そうですね。すいません、はい、変なこと言っちゃって、はい。いやー。さてと、どうしようかな。明日はコンサート、明後日も、来週もなんか飲み会があるんだよな。やばいっすね、映画音楽いつ作ればいいんだろう。一曲作ってから映画音楽に行くんですよね、今回。はい、そうですね、一曲作ってから、一曲、その一曲がもういい曲でね。はい、ああ楽しみだな。明日遅起きでいいんですよね。もうそれがいいっすね、本当に。はい、そうですね。明日はだから12時に家を出ればいいのか、12時半ぐらいか。だけど12時から準備始めちゃえばいい。ああどうしようかな。12時15分から準備始めよう。うん、あ、今日オイスター食べたんですけど、明日寿司食べるんですよ。はい、なんか贅沢してますね。はい、贅沢贅沢、はい、そうですね、はい、なんか贅沢なことしてますね、本当。はい、まあまあ、はい、そうは言ってもね、はい、あれなんですけど、あれなんだっけ、あの株主優待なんですけど、はい、そうですね、ちょっと贅沢だなって、贅沢な株主優待持ってんなみたいな、はい、感じですね。はい、けどいいもんですよ、やっぱり。はい、そうですよ、
人にご馳走できるんでね、本当いい道具ですよ本当に、はい、ただねこう年中年中ねいろんな知ってるところばっかりに行くことになるわけ。まあ会社によってはねもう同じ店舗が一つとないけど何十店舗も東京都に店舗を持ってるっていうそういう会社の株もあるんで、まあ、そういうのはねその都度その都度行くところを変えるようにしてるんですけど、はい、できるだけいろんなねお店を試したくて、はい、そうですね、うん、もうちょっと最近優待にハマっちゃってですね、はい、いよいよ歌舞伎座の株を買おうかなっていう本当ですよ本当に。そうですね、歌舞伎座の株買おうとしてますね、はい、はい、そうですね、もう年に何回か見れちゃうんですよ、はい、そうですね、はい、そうだね、まあ他のを売って買ってもいいんですけど今すぐ、まあ他のところも儲かってるんでね、なんていうかビットコインをね売ってビットコイン売ったらねもうむちゃむちゃ税金かかっちゃうんでね 44% 持っていかれちゃうんでね、はい、だから残りの数千万円で、はい、いろいろ買うっていう感じですね、はい、そうなんですよ。あと何時間、何日だっけ、あと7日と17時間、はい、でビットコインにビッグイベントが起きるんですよ、ビッグイベントが、はい、そうなんですよね、半減期って言ってですね、もうこれ4年に1回の大イベントでオリンピックの年にやるんですけど、はい、オリンピックの年、たまたまですけどオリンピックの年なんですよ、4年に1回というのが、まあ、今年もねパリオリンピックですからね、はい、もうそのねこう4年に1度の半減期ってやつがあるんですけど、はい、だいたいいつも4倍に上がるんですよ、はい、1年間で4倍に上がるんですよ、はい、で僕200万円投資してかなり前に200万円、それが今2400万円になってるんですよ。それが4倍って言ったら1億円ということになるんですよね、今までと同じことが起これば、はい、200万円が1億円、ちょっと何倍ですかそれ、天馬川どころじゃないですよね。これが1000万円で1億円、あ、はいはいはい、これ1億円ですね、はい、ん？違う、これ1000万円だ、あ、これが1億か、割る200万円は、あ、割るじゃない、かけるにしてしまった、1億円割る200万円は50倍です、50倍になってますあ、50倍になります、1年後に、はい、すげえ。いや1億円がすごいわけじゃないですよ、50倍になるっていうのが僕初めてなんで、はい、株はだいたい8倍とか6倍になったら売ってるんで、はい、そうですよね、1億円は嬉しいですよね、はい、また1億増えちゃったみたいな感じで、はい、そうですね、嬉しいですね、はい、天馬川どころじゃないですよね、僕天馬川やったことないんですよ、天馬川の天は分かるんですけど、バガーってなんだろうって思っちゃってるんですけどね、はい、10倍になって売ることを天馬川っていうらしいんですけど、はい、
何なんですかねこれね、オクタバガーとかなんですか、オクタテンバガー、はい、50倍ですよね、はい、うん、本当かな。ちょっとにわかに信じがたいですね、はい、そんなことが起こるなんて、はい、まあけどね、今までね200万円がこんな金額になってる、来てるわけなんでね、はあ、また同じことが起こってもおかしくないんでしょうね、はあ、まあ実績から言えばね、はあ、4年前も8年前も4倍になってますから、1年間かけて、はあ、ただね僕そろそろ各国がデジタル通貨を始めるんじゃないかと思って、もうビットコインとはこの辺でおさらばしようと思ってるんですよ、はい、この1年間かけてこう上がったらもう売っちゃうっていう、はい、おさらば、はい、ビットコインだけおさらば、他の通貨は持っとくって感じで、はい、そうですね、はい、そんな感じにしたいと思ってますね、はい、もう紙くずになる前に、はい、1億円ゲットしとこうかなって感じですね、はい、どう思います、デジタルドルとビットコインどっちでお買い物します？デジタルドルに決まってるでしょ皆さん、ねえ、ねえ、はい、そういうことですよ。だから各国がデジタル通貨に手を出し始めたら、もうビットコインって意味がねえんじゃねえかなって思ってるんですよ。なんか信者だけの持ち物みたいな、はい、信者だけでこうやり取りしてる通貨みたいなことになるんじゃないかなと思ってるんですよね、はい、それともあれですかね、やっぱマフィアの人たちが未だに使い続けてるっていうことらしいですけどね、通貨じゃないんでねビットコインはね、はい、仮想通貨ですから、はい、国の通貨じゃないですからね。でそれをいいことにビットコインでガンガン闇取引してるから、ビットコインはなくならないんだっていう人もいるわけですよ、はい、でもね僕は別にマフィアのためにビットコインを持っとこうとか、マフィアの取引のためにビットコインを持っとこうとかいう考えあんまりないっていうか、はい、なんか危ないことの方が多そうなんで、はい、いや僕が200万円突っ込んだ時はお小遣いをちょっと出したぐらいのつもりでしたよ本当に。まあとりあえず200万みたいな感じで、はい、まあ、それぐらいだったらなくなっても全然いいやと思って、200万って言ったらもうそれがね、はい、瞬く間に2000万を超えてしまいましたからね、はい、だからなんていうか、まあへーって、でまあ、手は出しとくもんだなーって思いましたやっぱり、はい、そうですね、まさかこんなに上がるとは思ってなかったんでちょっとびっくりですよ、はい、だから危ないなと思ってるんですよね、これがまた200万円に戻ってしまったらどうしようとかねやっぱ考えちゃうわけですよ。だからもう1億いったらもういいんじゃねみたいな、もういいんじゃん、もうやめようみたいな、はい、10億はもう自力でやろう、自力でって、そういう気分ですね、はい、そうですね、はい、そうなんですよ、もう今はねビットコインの ETF まであるんでね、はい、はい、ETF まで出てきちゃったんで、もうだから今値上がりしてるんですよさらに、はい、だから今回その半減期っていうのが起きたら、ただビットコインを取引する人だけじゃなくて、ビットコインの ETF を株式市場で買おうとする人も出てくるから、とてつもないスピードで価格が上がっていくと思うんですよね、はい、そこが前回と違うところで、今はもう株式市場で売られてるんでビットコインが、はい、そうなんですよ、はい、まあアメリカだけですけどね今は、はい、そのうち日本でもやるんでしょう多分、はい、
アメリカは早いですけどね、そういうのね。だから日本遅いなと思います、本当。ビットコインの ETF ね、そこで買う人も出てくればビットコインの値段はどんどん釣り上がっていくでしょうよ、はあ、今でも上がってるんですから、はあ、あれよあれよと言います。だけどね、引き際を考えないとね、何事もね、はい、世界情勢見て、はい、もう次の半減期、さらに4年後にはビットコインは紙くずになってるかもしれないですよね、はい、もう本当に怖い、うん、他の金融資産じゃ起こりえないようなことが起こるんで、はい、そうですよ、はい、いや僕普通の株式だったら1銘柄に1000万円分ぐらいこう株を持ってたりとかありますよ、いくつか、はい、けどビットコインだけで2000万ですよ、はい、他のコインも入れると2400万なんですけど今、はい、まあ1銘柄だからビットコインって1銘柄じゃないですか、そういう考え方でいくと1銘柄で2000万持ってるのってなんか危なくないとか思うんですよね、はい、そうなんですよ、単純にそう思うんですよ、はい、大丈夫かなって、はい、そうですね、だから別に今でも売ってもいいぐらいに思ってるんですけど、儲かるって言ってくるんで、ニュースがこっから4倍いくって言ってるんで1年で、はい、じゃあまあ1年だけ待とうかなっていう感じなんですよね、はい、まあ一応、はい、まだね全然アメリカドルデジタル化とかの研究始まったとか調査が始まったとかいうニュースは聞いてないんで、はい、まだ待てると思うんですよ、はい、そうですね、うん、でもデジタルドルは作るって宣言した途端になんか大崩れするんじゃないかなと思って、はい、もうそことの勝負ですねビットコインはね、本当、はい、そうですね、だからなんか危ないなと思ってるんですよ。だから200万円までまた落ちたら、ああいい遊びだったなみたいなことで終わるんでしょうよ。結局僕はね本業というか、まあ、本業の方でちゃんと生活していってるんで、ビットコインはねもうお遊びですから、はい、そうです。ただお遊びがお遊びじゃなくなってきてるんで、なんかちょっとワクワクしてるっていう感じなんですよね、はい、お遊びじゃなくなっちゃったじゃん、たった200万しかかけてないのにこんなになりやがってみたいな感じなんですよね。ああこんなに儲からなきゃな、あんまり気にせずに済んだのにな、はい、まあこういうのはね、なんていうか嬉しい悲鳴っていうんですか、なんですかね、はい、まあだからあれですよ、本当にビットコイン今から買っても遅くないですよ全然、はい、僕は一度も買い増ししてませんけどね、はい、はい、2ビットコイン持ったまんまですね、はい、そうですね、だから1コイン80万の時に買ったんですよ。で合計160万じゃないですか。残りの40万で他のコイン買っただけなんですよ、はい、そうです。それが未だに続いてるだけです、はいはい、
どうしようかな。まあ、なんともわかんないですね。はい。はい。まあ。はい、おすすめです、ビットコイン。はい、言っちゃった。本当はあんまりおすすめ銘柄とか言っちゃいけないのに、はい、ね、言わないことにしてたんですけど、ちょっと言っちゃいましたね。はい、そうなんですよ、理論上必ずっていうぐらい、はい、何かことが起こらない限り、そうやってアメリカがね、デジタルドルを出すっていう宣言をしたとか、まあ、それはけど、いつかにもよりますよ。これから研究を重ねて10年後ぐらいを目安に出すつもりだとかだったら、もう一つとして影響ないと思いますけど、はい、そうですね、はい、まあだから何とも分かんないですよ、本当に、はい、ね、まあけど一応期待してます。はい、期待、いや希望を持ってます。期待しちゃいけない、うん、そうですね、期待しちゃいけないな。はい、けど本当にビットコインおすすめですよ。はい、これから4倍になるとほとんどの人が予測してるんで、まあその人たちの予測、あと過去のデータから考えたら、今 ETF も出てるってことを考えると4倍以上になる可能性がありますね。もしくは4倍になるのが早い、はい、可能性がありますね。はい、そうですね、はい、だ一応僕も区切りをつけなきゃいけないなと思って、だって売り逃す可能性があるじゃないですか。はい、そうなんですよ。まあ円安の進行とかもあるんで、徐々に円安にはなっていくと思うんでね、そうすると4倍になるのも早くなると思うんですよ、日本円換算では。はい、だからそうですね、まあ5倍いったらですかね、換金しますかね。はい、そうですね、うん、うん、まあ1億ぐらいね足したら僕の資産もまあ大喜びですよね。はい、はい、もう1億円増えるんだみたいなね、あー全然予期してなかったなーみたいなね。はい、まあ歌舞伎座のね株も買えますし、あともう一つ買いたい株があって、はい、その2つは買い新しく買って、はい、あとは買い足しをしてみたいな、はい、そうですね、そんな感じでやっていくと思います、多分。はい、そうですね、はい、やっぱ研究は大事ですね、情報収集はね。結局情報を先に握った人がこう安くでビットコイン買ってるわけですから、はい、ね、あんなのギャンブルだよって言って買わなかった人が今損というか、まあしまったって思ってるわけですからね。はい、もうこればっかりはね、先を読むというかテクノロジーをちゃんと知って先を読む力があるかっていうだけですよね、本当に、うん、
ねえ、だからね、僕周りの人にもね、ちょっと2人ぐらいにガンガン情報を送っといたんですけどね、これだけ儲かる要素があるよって。はい、2人とも構わないんですよね。はい、もったいないなって。10万円でも出しとけばすごい金額になってたのにって思いますよ。10万円でもその時僕がバーっておすすめ情報を流した時に10万円分だけでもビットコイン買ってたら、今頃多分1000万円ぐらいになってるんですか、多分。はい、そうですね。はい、そうですね。あ、違うか、100万円か。はい、まあいいじゃないですか、10万円が100万円ね。はい、ね、今からでも遅くないですよ。はい、200万円が800万円か1000万円になりますから。はい、はい、まあ統計上はね、はい、予測上は、はい、予測できてできることなんで、これは。はい、もう過去3回が結果を残してるんで、はい、今回はさらに条件がさらにアップしてるんで、 ETF つまり上場株式としてビットコインが今取引されてるんで、アメリカでは。はい、それでもうすでにこのあと7日と十何時間で起こるイベントの前にもうすでにちょっと上がっちゃってるんですよ、 1.25 倍ぐらい。はい、もう準備万端みたいな感じなんですよ。はい、あと7日でさらに上がるんじゃないですかね。はい、多分この期間中に今のうち買っとけコールが始まって。はい、 ETF だったら株式市場での取引なんで、ポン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 理解できるじゃないですか。はい、ね、株の銘柄と同じように売れるんですから、買えるんですから。はい、ETF ですからね。はい、まあだからあと7日で結構上がって、7日過ぎたらもうそっからがスタートですよね。どこまで駆け上がるか見届けたいと思います、本当。はい、そうですね、本当。さっきから映画音楽以外金の話しかしてないですね、本当。金の亡者のようなごとく言ってますけどね。はい、まあなんか実力で勝ってない意識があって、なんか結構軽く喋れちゃうんですよね。株とかはなんか僕の分析力とかが功を奏してうまくいってるみたいなところがあるんで、なんかこうあんまり秘密をばらしたくないなっていうのがあるんですけど、ビットコインはね、なんかもう情報がたくさん公開され続けされまくってて、それを掴むか掴まないかだけの違いで、なんていうかお金の人生が変わっていくみたいなところがあるんで、なんか面白いなと思って。はい、面白いなと思って。はい、僕のやってる真面目な投資とは全然違う世界だなと思って。はい、そうそう、そうですね。はい、でも僕は真面目っていうか、まあだからおまけがついてきたぐらいしか思ってないんで、おまけがクズにならないうちにさっさと回収しようっていうのが僕の魂胆ですね。はい、そうですね。ほんとこんなのに手を出しちゃったからね、僕も。はい、余計なことを、余計な夢を持ってしまいましたよ、ほんと。はい、はい、ということで今回の一人語りは以上で終了となります。また次の配信、または別の配信でお会いしましょう。さようなら。皆様、明日も良い一日をお過ごしくださいませ。